今から300年前に、はい。だったと思います。何月頃出会ったのそれと。ちょうど1年、実はそこにいるんですけど。そうなんですか。はい。ちょっと違うの、今までと違うのは、なんです。はい。というわけで今日はですね、なんと2回目の登場でございます。石田一世くんです。よろしくお願いします。お願いします。くんでいいかな？はい、もう、はい、呼び捨てでもなんでも大丈夫です。ねどうですか？あれが僕ね、実は、はい、伊勢くんのね、はい、YouTube いっぱい見たんですよ。あ、そうなんですね。お恥ずかしい。あるやつを全部見たんですけど、はい。伊勢くんが本読みを、そうです。やったりとか、いろんな、あれですよね、役をやったりとか、何々をやってみたみたいな。やってみたとか。はい、そうです。いやー、あれすごいですね。やっぱ役者魂みたいなのがやっぱり画面からダーンって出てきますよね。ありがとうございます。たまにですけれども、例えば、そのレイコンだとか、そういった、例えばその存在感じる時があるわけですね。はい。力を借りたりもします。でも分かりますよってことは。いわゆる引き込んでるわけですよね。はい。その瞬間に。そうです。そういうふうに演じてほしいとか、もしくはそういう力を自分の演技の中に入れたりとか、そういうこともあるってことですね。あと、ピアノ弾いてるのあったじゃないですか。ありました。はい。ね。で、僕はミュージシャンもやっているので、ピアニストの顔になってますよね。ピアニストを下ろしてるな、時は。いや、違うんですよ。母がずっとピアノやってまして。あ、そういうことなんですか。全然弾けないですよ、でも。でもスケールを弾いてました、ちゃんと。はい、一応は。ちゃんと3オクターブぐらい、ゴーって向こうまで弾いてるから、あれこのスピードで弾けるということは、スケールちゃんと分かってるし、ある程度クラシックやってないとできないですよね。はい。すごくその音楽の場合は苦労してるというか、いろいろやるたびにヒーヒー言いながらやってます。やってますよね。はい。僕もそうですけども、なんかだから今年、最初にコラボさせていただいて、その時に、まあ、石の話とか、ね、いろいろとそういうちょっとスピリチュアル系なところだけに寄った話になっちゃったので、僕はどちらかというと、やはり伊勢君の場合は生活の中に全部スピリチュアルが入っている方で、自分がどちらにしても何か役目を感じていて、その中で演技をするにしても音楽をするにしても何かをするにしても、こうメッセージとして、今のその現段階でこういうふうに世の中やっていくといいよっていう、良くなっていくよっていう、いわゆるポジティブな方向のエネルギーにこう、なんかこう、持っていくためにやられてるのかなっていう気はしてるんですけどね。そうです。ちょっと変な話なんですけども、例えばその舞台とかで座組一同でその劇場に入った時に、その座組あるいはその場所の浄化を全部担当してる気がしてるというか、まあそうだと言われたこともありますし、その要は座組っていうのはそのいわゆるメンバーですね。他のメンバーですね。その例えばそのまあ、目的としては事故が起こらないようにしたりとか、その場の浄化にも行うことによって芝居がちゃんとうまく通るようにするとか、っていうことが多いんですけど、まあ人間パワーストーンみたいな、その存在だと言われたことも、まあ、とある方に言われたこともあるんですけど、ただちょっと厄介なのがそういうのが全部自分に乗っかってきちゃうので、まあ他の人はそれ知らないですからね。はい、結局全部自分の方でアンテナを張っていて、他の方々っていうのはそういうのが、まあ、ない方も少しある方もあるかもしれませんが、あなたみたいに自覚してないから、全てやっぱり気を張るから、全部自分に来ますよね。そうです。そうみたいですね。そうみたいですね。なんでそんなふうに伊勢君が思うかっていうのは、過去世に実は関係してるんですよ。今から300年前に、ニューカレドニアっていう島があるんですよ。南の方の、天国に一番近い。そうですね。そちらの方に、生まれているんですね。で、ニューカレドニアってのは、ジェームス・クックかないわゆるクック船長が見つけるまでは、原住民が住んでたんです。その人たちだったと思います。ラピュタ人って言うんですよ。ラピュタとは違うんですよ。もちろん。ラピュタ人っていうのがあって、一番最初にその船を使って島々を巡った原住民がいるんですけど、ラピュタ人だったと思います。
はい、で、入られた時のそのニューカレドニアが、まだ全然未開の地で、はい、で、お互いにこう探し合って、最初はこう喧嘩してたんだけども、はい、仲間同士で、はい、喧嘩しても仕方がないよね、ということで、ある地域に落ち着いたんですよ。落ち着いて、じゃあそこで生活していこうってなった時に、はい、まあ、魚を取ってきたりとか、はい、で、みんなで食べるじゃないですか。はい、その時に、まあ、香辛料を使ったり、寄生虫を殺したりとかっていうふうにして、ちゃんとみんなが美味しく食べれるように料理をしたりとか、する人だったらしくて。で、漁師をしてたんですよ。だけど、その中において、やはり、海ですから、はい、その魚が取れる時期と、取れない時期があるじゃないですか。はい、それがなんか、その時代でもカレンダーみたいにちゃんと自分たちで読めたみたいで、そしたらこの時期はもう不作だよね、取れないよねってなったら、みんな死んじゃうじゃないですか。はい、だから、知らないようにっていうことで、違う人なんですけども、はい、そこでいわゆる術師みたいな人がいて、はい、で、その人がいろいろとこう、祈祷したり、いろんなことを神様にお願いしたりとかする、いわゆる人がいたんですよ。で、それを最初見てて、はい、いや、そんなバカなことはないだろうと。その時代ね、はい、自分は漁師をしていて魚を取ってきて、はい、っていう現実的なことをしてるから。でも、はい、見ていくうちに、この人がやるそのいろんな術を見ていくうちに火を焚いたりとか、はい、実際に量が増えたり、魚が取れたり、あの地域に行ったら取れるっていうのを目の当たりにしていくうちに、これやばいんじゃないのと。こういう技はと。自分でびっくりして、はい、そこからその人が使ってる石とか、はい、いわゆる技を教えてくれっていうふうにして、ちょっと学んでる途中に、はい、33か4ぐらいの時に、はい、ある事故で、いろいろその建物を建てたりとかしてる事故で死んじゃったみたいなんですよ。ああ、そうなんですね。ポンセは、はい、オーストラリアに生まれる予定だったんです。予定だった。本当は。だけど、はい、お母さんになる人が見つからなくて、あなたの考え方とか、次はスピリチュアル系もしつつ、はい、だけど大陸でちゃんといろんなことをしながら、はい、で、過去にやってきたその漁の技術もあるでしょ、はい、そういうのも含めて、はい、もっとその世の中がスピリチュアルの部分でもすごく中途半端な地域なので、もっとそこをきれいに整えて、みんなが安全にできるようにみたいな感じを考えて、あの世でね、はい、出てくるときに予定を組んだんだけど、たまたまあなたに会う人がいなくて、探し回った挙句に、今のあなたのお母さんが出てきたんですよ。だから二人とも実はご縁がなくて、今回は。ないけど、お母さんはお母さんで、あなたはあなたで、とりあえずね、じゃあ組むかと。いうふうにして組んで、日本に来てるんです。だから、本当は日本人じゃないんです。もっとそのオーストラリアとか、あのあたりの思想を持っていて、考え方を。まあ、欧米的な。欧米の考え方を持ってるんですよね。だから発想も日本人のスピリチュアルな発想じゃないんですよ。欧米スピリチュアルな発想で。仲間を助けるとか。はい。具体的に生活の中に生かしていくとか。はい。さっきおっしゃってたみたいに、現場を良くするために。はい。使うとか。はい。っていうようなその考え方、まさにその生活に根ざしたスピリチュアルを、すごく研究していて、途中で亡くなってるんで、はい。本世はそれをもっとちゃんとやりたいと思ったんです。だけど、いろいろやっていくうちのお母さんがいないから、はい、時代的に上から見てて、はい、まあこの時代にはスピリチュアルが多分入るな、日本ではってことも全部見極めた上で来たみたいです。そしたら、日本で流行ってるスピリチュアルっていうのが、はい、あなたが向こうでやってきたスピリチュアルとちょっと離れてるんですよ。はい。ちょっとずれてて。はい、だけど、はい、ずれてるけど、これしかないから。この中に入っていくしかないじゃないですか。あるものの中に。あるものの中に。はい、でも、あるものの中に入っていったときに、まあ、違和感はあるけど、でもこれしかとりあえずないから、この中で把握しよう、理解しようっていうふうに、こう、進めていってる分だけ、本来の自分がやってきたスピリチュアルとちょっと違うんですよ。もっと本来は現実的に、もっと世の中を具体的にいろんな人たちを助けていくとかっていうことなんだけど、今のスピリチュアルって、例えば宇宙人がどうとか、何がどうのよっていうその思想しかなくて、で、みんなでそれを信じようとかっていうスピリチュアルビジネスみたいになっちゃうじゃないですか。なるほど。じゃなくて、あなたの場合は生活の中に目指していくスピリチュアルみたいのをやりたくて、だから多分これうまくあなたは
いろんなところで喋ってても、説明ができてないはずなんですけど。そうなんです。できてないはずなんです。はい。もっと具体的なことを本当したいんです。でもそれが日本では宗教になっちゃうんです。そうなんです。それで結局、かのいろんなところの問題を起こしたカルト宗教と変わんないことじゃんってなっちゃうんですよ。いや、違うんだと。違うんだって。もっと生活の中にスピリチュアルが入っていて、そのスピリチュアルの中に入っているものを生活の中で生かしていく。要は3次元だけで人間って生きていけないから。姉の力も借りながら、半分半分じゃんっていうのはもう身についてるわけですよ。でも日本にはこの考え方がないんですよ。だからそのモヤモヤ感があるじゃないですか、いつも。常にあります、あります。そのモヤモヤ感はここなんですよ。僕が今言ってることなんですよ。本来自分が、もう記憶ももう半ばなくなってるけども、体の中に身についているスピリチュアルっていう考え方と、日本のスピリチュアルのズレの中で、あなたがモヤモヤしてるのはそこなんです。そしたら結局自分が進んでいく方向としても年齢的に固めなきゃいけないじゃないですか。だってこれをやりに来てるわけだから。お母さんが違って日本に来ちゃったけども、でもでもちゃんとやらないとダメだよなっていうのがあるから、どうしても。日本の神々とも出てくる時にも約束したので、じゃあ君来るんだったら、活躍させるから、日本の土地において成功する以上日本のこともやってくれってなるじゃないですか。そういうのも受け入れて、じゃあ日本の神様のこともじゃあ受け入れますと。だけど自分の考え方と、やっぱりこの世に来てズレがあるので、っていう全部ズレなんですよ。で、このズレが激しくなってくると、鬱になっちゃうんですよ。そうなんです。実は。それを、まさに相談したかったんです。鬱になっちゃうんですよ。あんまりズレるから。鬱になるときは非常に多いんです。その鬱は何かっていうと、自分がこうだと思ってることとあまりにも違うから、本当の自分がしたいことじゃないから。じゃないんですよ。だけど、カテゴリーは同じなんですよ。本当に自分のやりたいことをやろうとすると、宗教みたいに日本で言われちゃうので、で、おそらくいろんな霊能者の人とかね、霊能者と言われる人とか、いろんな人たちと話をしてきて、わかるけど、最後の最後はピンとこないんですよ、やっぱり。自分が思ってることと違うから。でそれは、その300年前のニューカレドニアに一つ答えがあるんですね。あと、ニューカレドニアってやはりジェームス・クックなんで、カレドニアっていうのがスコットランドって意味なんですよ、実は。あ、そうなんですね。ラテン語でね。だから、もともとイギリスの人が見つけたんです。でも実際今はフランス領になってるんですね。戦争の時にフランスに着いたんで、今フランス領になってるんですけども、フランスとかイギリスに一回旅してみることも大事ですし、順序としては。見てみること、そのスピリチュアルを見てみることも大事ですし、最終的にオーストラリアっていうのもあなたにとってすごく大きな場所になると思います。方向性としては今その方向に向かっていて、あなたについてる守護霊たちも、みんなそこに引っ張ってるんですよ。そのためには一回成功、もう一回成功して、ある程度自分が自由に動ける環境を作ろうっていうことで、今の流れになっているんです。世の中は、一世は俳優として、また来年から成功するじゃないですか。もう言ってる通りにもなってると思うんですよ。で、どんどん仕事も増えてきて、不安定感がどんどんなくなっていって、多分安定するところに入っていくんですよ。でも、そこで今度は俳優石田一世、もしくは表現者一世として世の中を見ていくと、本当が自分がしたい使命とまた違うから、またそこで鬱になる可能性がある。だから今のうちに成功、またどんと大きくブレイクする前に、今のうちに、そうなんだってことを落としてた方がいいです。わかりました。だから俳優もしますよ。もちろんいろんなことも皆さんのためにありますけど、私の元は3次元と4次元をつなぐっていう考え方も持ってますと。はっきり。でもそれは宗教じゃないです。押し付けたりとか、そういうことすることじゃなくて、人が元気になっていくきっかけを作ったりとか、そういう世界に目覚めることによってね、例えばさっきあなたが言ってたみたいに俳優っていう仕事は本読みをしていろんなことを全部覚えて入れ込んで演技するものだけど、実際そういうふうに演技したところで、頭で考えてることだから難しいじゃないですか。でも実は俳優って画面を通していろんなものを通していくスピリチュアルなものだから、実際は
現場の中でいろんなものを落とし込んでいって、はい、目に見えない世界のものの方が大きいわけじゃないですか。はい、だって演技してるものって、カメラに撮っても、その演技の、例えばこれもそうですけど、はい、臨場感は映らないんですよ。向こうには。そうですね。頭で考えてる。そうですね。だけど僕らが今、もっとスピリチュアルになってエネルギーで話をしてると、はい、画面を通して、次伝わってくるじゃないですか。その臨界点みたいなのがあるじゃないですか。はい。それがもう分かってるんですよ。俳優さんとして。でも分かってるのは、スピリチュアルだから、分かってるわけですよ。なるほど。なんとなく分かってきました、言いたいこと。はい、分かってきました。だから、後ろについてる、主になってる、そのヨーロッパの、はい、シゴレさんも今いるんですけど、その人たちが言ってるのは、とにかく日本のスピリチュアルに巻き込まれていくと、また壊れちゃうから、それを本人に伝えてくれと。もうそれしかないから、その中で理解しようとしてるんですよ。はあ、そうでした。うん。それじゃ危ないよって言ってます。じゃなくて、はい、もう一回、僕の言葉でちょっときっかけにしてもらって、はい、もう一回自分の中で、俺何しに来たのかな。で、今までの自分の実を振り返って、どこで鬱になったかな。どこで引っかかったかなっていうのがポイントなんですよ。あの時引っかかったのは、多分、そうか。ああいうふうに考えてたからかとかね。はい、でも共通するはずなんですよ。なんとなくこう、記憶をたどれば。わかりますよね。一致してるところが、ポイントがある気がしてきました。やはりあなたの俳優としてのあなたっていうのが好きで、はい、今までのあなたの経歴が好きで寄ってくる女性、男性ばっかりだから、はい、そうするとあなたの中では、より不幸になってくるわけですよ。そういう人たちって、表の石田一世を見てるわけだ。はい。そしたら表の石田一世を見て寄ってきてる人だから、それに合わせるしかないじゃないですか。はい。そうすると、最初合わせるけど、だんだんズレが出てくるわけですよ。うん、いや、本当の俺はそうじゃない。うん、でもそれを理解しようとしないから、一世で言ってほしいって次になるじゃないですか。はい。あなたが出そうとすると。はい。男性も女性もね。そうですね。だから恋愛に関しても今までうまくいかないし、ましてやそのスタッフとかね、あなたの周りに寄ってくる人たちは基本的には、それが成功する方向であったとしても、嫌だってなると思います。そしたらわがままになっちゃうんです、今度。何を、お前話が違うじゃんかとかね。はい。何わがままやってんだっていう。じゃあ、今の現時点、2023年の、この今の12月の時点にいる周りの人はどうかっていうと、はい、やっとそうじゃない人たちが出てきてるんですよ。はい。やっと。はい。で、多分ね、僕はあなたのその熱愛とかね、よく知らないけど、はい、今までの中で、初めて、はい、ちゃんとその内面のした一世を理解する女性が出てきてるはずなんですよ。はい。その人は、あなたの表の部分はどうでもよくて、はい、中身にあるそのスピリチュアリティなあなたと、はいはい、その使命感を持って、この世で頑張っていきたいっていうところのあなたを支える人なので、はい、この人はずっと消えないと思います。ありがとうございます。そういう人に出会えたのが一番安定剤になったかな。はい、そうですね。はい、多分今までの流れのサイクルで言うと、今頃おかしくなってるはずなんです。そうなんです。おかしくなりかけてました。ですよね。はい。まあ、ずっとこう頭の中わーっとなんかいろんなことが、フラッシュバックというか、いろんなことがあったんですけど、その女性のおかげで。何月頃出会ったのそれと。ちょうど1年。1年1ヶ月ぐらいじゃないですか。はい。1年1ヶ月とか2ヶ月。そんなもんです、そんなもんですよね。はい。実はそこにいるんですけど。あ、そうなんですか。はい。あそこ向こうにいたんですね。はい。1年2ヶ月ぐらいって言ってて、はい、僕には。そうです、そうです。で、この人だよって。その前後する人とか、後からも出てきてる人いますけど、はい、その人たちは違う。はい。この人だよ。はい、で、この人はあなたを見て、そういうふうに、ちゃんと思っているし、はい、で、ちょっと違うの、今までの人と違うのは、はい、救おうっていう考え方じゃないんですよ。同志なんです。実は。そこが大事なんですよ。助けていこうとか、もしくはぶら下がろうとかってどっちかしかない。女子って。そうですね。この人の場合は同志なので、はい、一緒にじゃあ勉強していこう。一緒に戦っていこう。で、いい波が来てるんだったら、じゃあこの波を良い形で、じゃあ整えようっていうふうに、より冷静に今見てくれてるので、その人は大事にした方がいいです。
僕別にその彼女から何ももらってないですけど。わかります、わかります。知らなかったんで。まあそういう関係性みたいですね。だからそういう意味では、守護霊さんたちが準備してくれた方でもあるし、あとこんだけの経験をした後に出会う約束をしていた人でもあるんですよ。ってことは彼女ももともとは日本人の系列ではなくて、はい、大陸のもともと魂を持った人っていうことになりますよね。ありがとうございます。なんかすごくいろんなことがそうかって腑に落ちてきました。一番だから大事なのは、今後伊勢君に大事なのは、乱れないことですよね。当然今まであなたの中に入り込んで遊んでたその霊のいいじゃないですか。ボーナイトっていうのを弾いてるんですよ。これだけてください。いいですか？はい。ハルさんがすごすぎてびっくりしてます。